ジに参りましょう。これからご出演いただくのはバイテアの皆さんです。恵比寿、横浜関内、藤沢にクラスがあり、3歳からレッスンが受けられます。楽しみながらダンスを学びたい方や大会を目指し頑張りたい方、一緒にタヒチアンダンスを楽しみましょう。大会を目指す生徒さんには1人ずつ個性を生かし魅力を引き出すお手伝いができるよう指導に取り組んでおります。随時体験レッスン募集しております。体験ご希望の方はタヒチフェスタを見たとお伝えください。1回無料とさせていただきます。それでは踊っていただきましょう。どうぞ。
on the night air, the soft glow of a black bra, pulsating drums to the rhythm of the tamuri, casting a spell over you in magical, mystical Tahiti.
イテアの皆さんでした。皆さん今一度盛大な拍手でお送りください。それではここからは記念撮影とさせていただきます。カメラもお持ちの方はぜひお写真をお撮りください。